ままでお待ちください。毎度東急バスにご乗車ありがとうございます。この先カーブが続き揺れますので、お立ちのお客様はつり革や手すりにおつかまりください。ドアが閉まります。ご乗車ありがとうございました。発車します。次は動物園。次